川端です。よろしくお願いします。今回はですね、東北学院高校の問題、三角形 ABC 直角三角形ですね、その中に正方形 DEFG があります。で、その一辺の長さが X ですね。その時にこの X をこの三辺の長さ ABC を使って表しなさいという問題です。これね、文字になってるのがね、ちょっと解きづらいですね。特に中学生はこういう問題ね、あんまり慣れてないので、まあ、もちろんね、これ中学生が解く問題なんですけれども、少しね、その辺が難しいかなというふうに思います。ではね、早速解説していきます。まずね、この図見て、パッと見何を思いますか？これはね、やっぱり相似なんですよ。直角三角形なんですけれども、例えば、この角 A のところを丸、角 B のところをバツとします。そうするとですね、丸とバツ足したら90度になりますね。丸足す×は90度と。なので、今、ここ90度になりますね。そうすると、ここ×と丸足して90度じゃないと、三角形の内角は180度にならないから、ここ丸になりますね。で、ここ一直線上の角180度なので、180から90引いたら、こことここ足した角。で、今、丸と×足して90度だから、ここは×になる。ということで、ここを90度バツったら、やっぱりここは丸になるんですね。まあ、ちなみに、ここもバツになって、っていう風になりますね。丸とバツ足して90度。そうするとですね、出てきた直角三角形、全部相似なんですね。丸バツ90度、丸バツ90度、丸バツ90度、丸バツ90度という具合ね。ということで、やっぱり相似を使って解こうという風になるわけです。で、今、一番大きい直角三角形 ABC が、辺の長さ A、B、C と分かってるわけです。で、三辺の長さの比が、まあ、A 対 B 対 C ってことですね。っていうことは、他の直角三角形も相似なんだから、三辺の比が A 対 B 対 C になるわけですね。そうすると、例えば、この×から90度に行く長さを A としてますね。例えば、この直角三角形だったら×から90度のところ。そうすると、ここを比を A と置くと、こう比を A と置くと、今、90度から丸っていうところが B なので、ここは比でいう B になるんですね。で、斜辺が C ですね。だから、この直角三角形の斜辺が C。ということで、A 対 B 対 C。ということで、このようになります。で、同じように、こっちの直角三角形も同じようにやります。今言ったように、90度から×が比でいう A。で、90度から丸は90度から丸。この直角三角形の90度から丸が B なので、ここは B。で、斜辺が C と。同じように、どんどんやっていくと、ここも A 対 B 対 C という具合になります。90度から×が A、B、C と。はい。そしたらですね、ここで辺の長さをですね、ちょっと X を使ってどんどん表していきたいと思います。例えば、そうですね。B の長さを求めようとしましょうか。B の長さ。で、今、BE の長さが、これ正方形なので、ここ X ですね。ってことは、BE の長さですが、ここは B 対 C なので、B が C になるとき何倍か。B 分の C 倍ですね。ちょっとピンとこない人。B が C になるときに、この長さが B 対 C で何倍ですかって言ったら、これ B 分の C 倍になります。かける B 分の C。まあ、ピンとこないならば、例えば3が5になるとき何倍かって言ったら、これ3対5の場合は、これ3分の5倍しますよね。3かける3分の5で5になるよね。だから3が5だったら3分の5倍なので、B が C だったら B 分の C 倍という具合になります。なので、この BE の長さは、X の長さの B 分の C 倍だよと。つまり、これ計算すると、B 分の CX という具合に出ます。B の長さ。で、CE の長さ。これも X を使って表現できますね。C の長さは、今 EF の長さはこう正方形っていう長さは X なので、ここ C 対 A だから、C 分の A 倍すればいいね。さっきと同じように考えると、C の長さは C 対 A。C が A になるときは C 分の A 倍。C が A になるときは C 分の A 倍ですね。なので、X×C 分の A。ということで、
分の AX という具合になります。そうするとですね、今求めた長さですけれども、 B の長さが B 分の CX で、 EC の長さ、 C の長さが C 分の AX、 ここからここが C 分の AX という具合になるんですね。ってことは、この長さとこの長さ足した、A になるよっていう方程式を作ればいいわけですね。なので今この B と C の長さを出したんです。そうすると BC の長さに注目して方程式を立てると、 B が B 分の CX 足す EC が C 分の AX で、これ足したら A ですよと、こっからこの長さ A ですよという式が成り立ちます。で、これを X について解いてあげればそれが答えになるというわけですね。そうすると、まずちょっと分数やだなと思って BC 倍しましょうか。 BC 倍したらここに BC かけると、B が消えて C かけ C で C2 乗 X になります。またこれを BC 倍すると、C が消えて ABX になります。で、 A に BC 倍したら ABC という具合になります。で、ここで X について解くんですけど、この作業ね、ちょっとね、できない人たまにいますけど、これ普通にね、普段の方程式を解くようにやればいいんですよ。例えば 3x+5x イコール7だったらね、次 8x にしますよね。これは 3+5 を計算して x でやろうよね。それと同じように c2乗x+abx って言ったら、括弧 c2乗+abx イコール abc という具合になるよね。したがって今求めたい x っていうのは、この分母で割ればね、これ 3+5 で8だったら両辺を8で割るように、分母、このね、8で割るんだから、これだったら c2+ab で割ればいいじゃん。なので x はこの c2+ab で割ってあげて、c2+ab 分の abc、 まあ ab+c の2乗分の abc でもどちらでも構いません。ということで答えね、このようになるよということになります。いいかな。ということで、まあ、ポイントは、まあ、まず相似見つけてください。で、あとは、ちゃんとですね、この文字でもほにゃらら倍って形で表してね、B と C 表して、こっから方程式に持ち込むと。もちろんですね、AC の長さに注目してね、AF と FC の長さを足してあげてもいいし、AB の長さに注目して、AG と GD と DB を足した長さだよっていう方程式とも同じ答えになりますので、もしね、ちょっとこれできなかった人はね、練習でこっちとこっちね、やってみることをお勧めします。はい、以上で解説を終わります。では。